実家暮らしの大学生と実家暮らしの高校生です。 SSS のママまゆのと小さいヤギほのものです。まあ、実家暮らしだとですね、お母様が毎日美味しいお料理をですね出していただけるので、あんまり料理する機会ってものはないんですよね。はい、します。料理、卵焼きとか作る。え、マジ？一時期作ってた、ハマってて。いつの話？中学ぐらい。もう何年前の話してて。ということで、まあ、私たちって料理できるのか問題、ちょっとここでお披露目しようかなと思います。ちなみに私はできるよ、言っとくけど。お前と違うよみたいな、その。だって私一回夜ご飯作ったことあるもん。それいつの話？でもまあまあまあ経験的には私の方がみたいな、はい、私は友達がね一人暮らししてる子とかがいるので、その子のお家とかに行ってたこ焼きパーティーをしたりとかするんですけども、その時友達にドン引かれました。料理できなさすぎて。多分その子この動画見てくれてると思うんですけど、めちゃめちゃ目の前で見ててくれてて、はい、ありがたいんですけれども、キャベツを切ったんですね。キャベツの切り方が私は絶対合ってると思って切ったんですけども、違ったみたいで。そんな料理ができない私たちでもやっぱり料理したいよねということでですね、本日は萌えほのクッキング、でも今度普通にクッキングのさ場所借りてさやりたい。確かに。どっちが上手に可愛い弁当を作れるのかとかさ。ああ、あるね。確かに。じゃあ豚の焼肉やってください。豚の焼肉やばいやばい、豚の野菜炒めとか作ってくださいって言われて、うん、どっちが作れるかとか、対決でねちゃんとスタジオ借りてやりたいんですけども、今回はそんなスタジオ借りなくてもできちゃう火を使わないクッキング。これはお子さんも一緒にできるので、お子さんも一緒にできます。お母さんね包丁使わせるの危ない、はい、でも子供料理したいって言ってる人はねぜひ使ってみてください、はい、ということでですね、本日はそんな料理に使うものからまず紹介していこうと思うんですけども、これを最後にしましょうか。まずですねこちら誰買ったの、はい、スモークチーズ超好き。こちらもセブンイレブンで購入したんですよ、はい、おいあれ持ってってないやん、溶けたよ。なんかすごい正論言われちゃって悲しい。はい、続いてこちらスライチーズ、これは普通に美味しい。チーズ買いすぎじゃね、避けるチーズ食べたかった普通に、うん、そしてこれはピザマン、ピザマン、ピザマン買ってますね。ピザマンの中にもチーズ入ってる。そしてハム太郎、はい、私のハム太郎はちょっと違うな、間違えた、ハムですちょっと怖いね、ハム太郎だと。あ、ちなみに机、これあのみんなねほのぼのちゃんだって勉強して机でしょ、これ汚いしねと思う方いると思うんですけども、ちゃんとこの除菌ウェッティで拭いてからやってるので、はい、安心してください、はい、そしてこちら、それは普通に食べたかったから買ったんだけど似たようなやつ作っていこうかなって今日思ってます。あ、それを参考にってことですか。そうです、はいはい。で私が買ったものはですね、まずこちらくるみと、うん、で食べるんだろうね、あとこちらのヨーグルトとバナナ、うん、まあ、この3つだけでもかなり美味しそうなものができると思うんですけれども、そしてですねなんとあの人たち呼んじゃう、呼んじゃうか、呼んじゃいましょう、ちょっと待っててください。皆さん普段料理しますかね。なんか個人的に料理したいなと思ってたんだけど、自分爪長くって、今はねもう爪何もしてなくってヘニョンヘニョンの状態なんだけど、だから料理できる状態なんだけど、なんかあんまりさ料理やる感じの爪じゃなかったじゃないですか。だからちょっと今度から家庭的な女を目指そうということで、もう16歳ですし結婚とか全然ないし彼氏もいないんですけど、家庭的な女になりたいなと思って、ちょっとずつ料理を始めようと思ってたまにクックパッドを見てます。でこの前ねなんか作りたいなって話をママにしてたら、じゃあ作りたいだったら自分でまずスーパーに買いに行くのよって言われて、確かにと思って今度学校帰りにスーパーでちょっと食料品とか買っちゃって朝ごはんとか作ってみようかなとか考えてるだけです。見てください、 PR ですかってぐらいハーゲンダッツがたくさんあります。ということで、うちにハーゲンダッツのチケットみたいなのがいっぱいあって、うん、ずっと使ってなくって、でも本日ですね使い切りました。ハーゲンダッツだけで2000円ぐらい買いました、高級アイス。ということでアイスを使うんですよ今回は。デザート私は作る感覚なんだけど、ほのちゃんは結構普通に主食っぽい感じでね作るよね。私はデザートで作りますけれども、まずこちらお抹茶、私が買いました。そしてこちらクッキー&クリーム、私はマカダミアンが好きなんだけどここにはなかった。ストロベリー、ストロベリー、ストロベリー、ストロベリープリンセス、プリンスな。こちらバニラ、そしてこれ私超好き、こちらザ・キャラメル、私も大好き、うん、でこの2個買ってます。チケットで超安くなってるね、めっちゃ安く買いました。ビックリドンキーのドンキー全部だってほぼ無料だもん、消費税だけ払いました。そんな形でですね、本日はですねこれらを火を通さずに何をどうするのか思うじゃないですか。であとあ、まだまだ見せないで、
食べるときにですね、やっぱりフォークとかお箸とかスプーンとか使うと洗い物も増えて大変じゃないですか。待って、ってことは皿もう一個必要じゃね。そうなんです。まあ、皿もう一個用意するんですけれども、そんな手だけで食べれて洗い物もなるべく少なくできる商品で本日は料理していきます。こちらです。じゃーん、ベトナムライスペーパー。ライスペーパーです。ちょっと時代が遅れてるよって感じなんですけれども、ちょっと前に流行りましたよ。ありえたかった、こうバシャーンってやつやりたかったんですけど、ちょっと時間遅れなんですけどもね、ライスペーパーを焼いてたまま、はい、アイスはこう溶けちゃうから戻していこうか、うん、はい、ついでにあのお皿も、はい、お皿も持ってきます。じゃあどんな風に何を作るのかご説明をお願いいたします。はい、まずここに水を用意してるので、水をこの中にぶちまけます。でライスペーパー取り出して水にね、つけるんですよ。でそしたらこの硬いライスペーパー、乾燥してるのが潤ってくれるんですね。まるで肌のような乾燥肌が化粧水をつけるとプルプルになるような感じとね、同じ感じでライスペーパーもですね、水分を取ることによってチュルンチュルンになってくっつきすぎてドン引きって感じになるんですよね。でそれの中に例えばさっきのアイスを入れて、ちょっと雪見大福感とか、私の場合はですね、ちょっと今回はしょっぱい方を作りたいなと思ったので、ローストハムとかチーズとか入れて美味しくしたいなみたいな。で個人的にライスペーパーは食べたことなくって、 TikTok で流れてきたのにインスパイアされてね、今回ライスペーパーを見つける機会があって欲しいなと思ったので買ったんですけども、これなんか春巻きの皮って書いてあって、てか個人的にうち今回やろうとしてたの全然チンとかしてトロトロにしてやろうかなと思ったんだけど、今思ったんだけどさ、ライスペーパーってチンしたら溶けるくないと思っちゃって、ちょっとよくわかんないので、今回はチンとかはやめといて、周りに巻くとなんか餅みたいになるのね。雪見大福の皮みたいな感じの食感になるらしいので、それが楽しみだなと思って今回やります。はい、それではクッキングスタート。ちょっとさ、動画撮りたい。ショートも撮っていいですか。失礼します。ショート撮ります。やっぱり夜食ってテンション上がるじゃないですか。ちなみにこれは乾燥してるやつなので2026年の6月9日までいけます。え、まずさ、このさ、硬いライスペーパー食べてみていい。え、いいよ。今日はライスペーパーを戻さずに食べるみたいです。え、でも美味しそうじゃない普通に。おお。でもなんかライスペーパーであれ作ってる人いた。なんだっけ、あのあれね、ポテトチップス。ポテトチップス。いただきます。美味しそう。ごめん。あ、しょっぱい。こけなくはない。あ、なんかオブラート食べてるけど。うん。ダメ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 。これしょっぱとスモークチーズ食べようか。なんでもボボなってんだよ。冷房つけてないのに。冷房つけてないのに。やば。はい、一回スモークチーズで口を直します。食べる？私食べませんけど、これは塩味がすごい。まず水を入れます。機械あります、ここに。こうパソコン大丈夫ですか。パソコンの近くにあるところでやっていいですか、これ。それではまず水に浸していこうと思います。ちょっと取ってもいいですか。え、ちょっと楽しみ。楽しみじゃん、やったじゃん。ライスペーパー初チャレンジ、いけるかな。いきます。え、すごい、見て、どこにライスペーパーがあるか分かんない。ちょっと時間置くんじゃない、柔らかくなるまで。どう、全然柔らかくなんなくない。見て、どこにあるか分かんなくない。どこにあるか分かんない。私もこれで一旦置くけど。そんな柔らかくなくていいの、うん、もっとみんなペラペラじゃんね。あれおかしいよね。でももうちょっとつけるんだよ、多分ちょっとつけるんじゃない。違うんじゃない、ライスペーパー。あんまさ、そのベタベタ触んないの自分で食べるからいいじゃん。私もこの水使うんだけど。なってきてる、なってきてる。あー、すごい、なってきてる、なってきてる。マジ？ってことはまずはチーズから作る。今からほのぼのクッキングです。ほのぼのライスペーパークッキングスタート。てれてててててれてててて。はい、見てください、今スモークチーズ乗っけてます。とりあえずスモークチーズだけで食べてみたい。で、それスモークチーズ食べてるのと一緒じゃん。だって周りにもちしたものがつくんでしょ。確かにね、この皮の味がどうなるかな。じゃあこうしてさ、スモークチーズだけを挟んでます。もうこれはほぼスモークチーズを食べていると言っても過言ではありません。なぜスモークチーズだけなのかちょっとインタビューしたいと思います。すいません、なぜスモークチーズだけなんですか。味変わるかな、味変わるかなと思って。なんかすごい包め方をしてますね。あ、春巻きだね。え、すごい、こんな感じでできた。じゃあいただきますね。え、怖い、なんか。いただきます。スモークチーズでしょ、それは。どう、うんうん、あ、本当に美味しいの。
しいそれ、うん、その顔は何、さ、これはさ、もう本音デビューしようよ今、のんちゃんもやってみよはい、では私やっていきます。じゃまずつけます、いきます。へい、しょっぱいの？よくわかんない。それさ、絶対美味しくないよね、うん、あ、割れた、うんって言ったしね、今私が食べる前に。待って、これむずくない？結構つけるの難しいんだけど、破けちゃった。私今若いほのちゃんの気持ちが、これなんか結構、まあお皿がちっちゃいっていうのもあって、場所が場所だからだよ。ほら見て、破けちゃった。はい、こんな感じでつけます。ちょっと置きたいな、私これ。なにこれ、ねえ、ねえ、あと、あとスモークチーズなんですかこれはあ、すごいとろけてきた。今回長くつけます。はい、では私はですね、こちらのまずヨーグルトを入れて、その後にバナナを入れて、でくるみを入れるんですけど、まずバナナを切ります。食べたいんでしょあんた、普通に。いきます。ダメダメ、バカバカバカ、違う違う違う、もうバカねえ、本当に普通にさ、剥いて半分だけ切ればいいでしょこんな手が汚れるようなことしなくてもさ。うわ、美味しそうバナナ。ねえ、いつのノンクッキング。キャベツの切り方変って言われるし。ねえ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 、切るよ。ちょっと切りながら食べるよ。カットしました。トロットロ、溶けてる溶けてる、トロットロです。はい、ちょっとトロトロなんですけど、こちらをこっちに乗せて、でちょっと、うんうん、見えてなくて申し訳ないんですけど、これこうやってできないじゃん。本当に嫌だこのクッキング私ね。はい、ヨーグルトを乗せました。その上にこちらのバナナを乗せてきます。もうちょいカットすればよかった。2個ぐらいでいいかな。乗っけたらティッシュティッシュ、焼きくるみを少し何私くるみでさ、どっかのさ、銀行のさ、リス知ってる？うん、あの子がさ、あれしかもポケットやつね、本当に見ててやだ笑い事じゃないし面白くなってさ、そのリス思い出したらめっちゃ面白くなっちゃったこのくるみを手割りしてこうやってパラパラ入れます。絶対美味しいじゃんこんな。皮がどうかの話だよね怖っ。これだけ見たら、見て、シャレすぎてる。で、これをシャレた夜に包みます。恋人と呼び合える時間の中で包み込むように。寿司みたいに持ってないのしかも絶対見せるの。そっちの iPhone みたいじゃあ食べたいと思います。いただきます。マスマスカット、いただきます。なかなか吸いたくなるでしょハーゲンダッツもったいなく感じてきたもん。半分ぐらいにしよう使うの。皮いらないこれやっぱり今回買った皮は多分、うん、主食系だから多分サラダとか入れたらめっちゃ美味しいと思うの。で、しかもディップするんだよ多分これ。サラダとかもドレッシングとかにディップして食べたら絶対美味しいと思うけど、違う、やっぱちょっとしょっぱいから皮自体がね。だってこれ春巻き用だもん。てか肉まんさ、これチンできないよね。うん、美味しいよ。でも美味しい。普通に食べてんじゃん。あ、見えないんですけど皮ついてますうーん、確かにちょっと想像とは違った。みんな美味しそうに食べるけど、ちょっと皮癖強かったな。うちらにはハーゲンダッツがいるでしょ。普通に食べる。とりあえず持ってこよう。うん、一回ちょっとハーゲンダッツ持って行ってから考えよう、皮つけるかどうかは。バニラも一応持ってこよう。みんなナイスペーパーを本当に美味しそうに食べてるの。まあ動画だからっていうのもあると思うよ。まあこれも動画なんだけどさ、すごい美味しそうに食べるじゃん。わかんない、その人が美味しそうに食べてるだけかもしれない。これ何回もループしてるの、この話したら。
個人的にはなんだろう、なんかもっと美味しく食べれる方法あると思うんだよね。今回うちら挟むだけっていうのやったし、なんならうちスモークチーズ挟んだだけだし、まあのんちゃんは完食してたから、まあ、まずくはないと思うんだけど、なんか美味しいか食べたいって言われても食べようとは思わなかった。ちなみにこのピザマン美味しい。私ピザマン超好きで、あとこれさ何枚入ってるのってくらいたくさん入ってんの。ママにプレゼントして、そうママが言ったんだけど生春巻き用だから、そう生春巻きだったら絶対美味しいよって言われたから、今度は生春巻きでちゃんと消費したいと思います。ということでですね、まあ本日こちらのですねハーゲンダッツコを食べたいと思います。ほんのちょっとだけやってさ、これもほんのちょっとちぎってさ巻くだけ巻いてみる。嫌いじゃんもう春巻きのこと。美味しそう、いただきます。スプーンもちょうど入るような温度になってました。いただいちゃいます。はい幸せ、美味しい。うわやば、私食後にこんなにたくさん物食べたの久しぶり。これマジ美味しい。そういうこと、もう雑談じゃんこれ。関係ないよね春巻きということで、本日ですね春巻き初めて挑戦してみたものの、ライスペーパーね、あそうでした、ライスペーパー挑戦してみたものの、私たちの口には合わなかったので、まあちょっと合わないというか、あの中に入れるものがね、ちょっと皆さんの動画見すぎて美味しそうと思って味ないんだろうなみたいな、もう雪見大福の皮を想像してたから。そうこれこれ、あのそれを想像しながら買ってはいけないですね。はい、これはママにプレゼントしたいと思います。はい、じゃあ後でジップロックに入れてママにプレゼントします。あそうね、大正解。乾燥してるんで困らないと思うんですけど、虫とか入ったら嫌なんで。ということで、また今度ほのぼののクッキング見たいよと思ったら、ヒートグッドボタンチャンネル登録お願いします。ほのちゃんはいいけど、のんちゃんはちょっと本当に危ないなって。あのね、でも見てるみんなも思ったと思うし、めっちゃ間近で見てたと思うし、ママも本当になんかのんちゃんのわ本当に料理怖いって言うけど、マジでわかる。なのでちょっと本当に今度はあのちゃんと包丁を使ってクッキングしたいと思うんですけど、のんちゃんにはちょっとサポートを誰かつけたいなと思うので、ぜひね、あののんちゃんのサポートで一緒にね料理してくれる。ももかちゃんはどう？確かにもうやるよ。そうだね、いいね、ももかちゃんとのんちゃんでちょうどいいと思う。でうちもちょっと誰かじゃあ誘うわ。ああそうね。じゃあちょっとももかちゃんを誘って今度やりたいと思います。あとあのライスペッパーで美味しそうな、うん、あ美味しいレシピがあればぜひよければコメント欄に書いてほしいです。ということでまた次回の7番組でお会いしましょう。キャババイバイちゃん。Loved you from the first time you called me late. Loved you from your whips and your weekend games. Always on my mind, always in my brain. With you this summer came and went in a day. And I've been craving you since the first time that I sat by your side.